我々の、北川天笠データ工学研究室の説明をします。我々の研究室はまあこういう名前なんですけれども、実際はまああの計算科学研究センターの、計算情報学研究部門データ基盤分野というところと、それから人工知能科学センターの、人工知能基盤、研究部門の研究も兼ねてやってます。希望する大学院の学生さんは、システム情報工学研究科コンピュータサイエンス専攻ですけれども、来年度からは、大学院の改装に伴い、理工情報生命学術院のシステム情報工学研究部、の、情報理工学位プログラムの、所属の方を受け入れることになります。研究テーマですけれども、ビッグデータに関するさまざまな研究を、やってます。ビッグデータというといろんなデータがありまして、データベースですとかソーシャルメディアですとか、そういうものもありますし、それから、生態データですとか位置情報、オープンデータ、そういうものにさまざまなデータに対して機械学習だとか AI とかを活用したような研究も含めてやっているということです。研究テーマとしては大きく分けて3つぐらいのグループになりまして、ビッグデータを処理するための基盤に関するような研究、それから、ビッグデータを対象としたさまざまな分析だとか、知識発見のための技術の研究、それからそれらを応用、さまざまな応用分野に適用するということで、計算科学ですとか睡眠の研究ですとか、あるいはソフトウェア工学、そういう分野への応用というのをやっています。今ビッグデータというのは非常に世の中では大事な研究トピックということで、そういう注目を集めている分野でして、ここにありますようにさまざまなネットワークだとかデジタル化の発展に伴い急激にデータが増えているということで、人が使えないぐらいの大規模なデータが生成されているということです。そういう中で、データの分析ですとか処理の基盤はもちろんですけども、そういうデータを活用して、いろんな機械学習ですとか AI だとかデータマイニングを使いながら世の中の実際の問題を解決するっていうのにデータを活用していこうという、そういう基盤的な技術とそれから実際のそういうデータを応用した問題解決、その両方の面から我々の研究グループでは、さまざまな研究テーマに取り組んでいます。で、ビッグデータ自身の研究というのは、先ほど言いましたように非常に世の中の注目の的ですけれども、もともとはアメリカのオバマ政権が、ここにありますようなビッグデータが非常に、大事なトピックだということで、大規模な資金を投入して研究を促進するというところから始まったんですけれども、日本の中でもさまざまな研究がありまして、我々の研究室はこういう、文部科学省のプロジェクトですけれども、こういう中で、大きなビッグデータのための開発のための研究開発や何かに取り組んでます。テーマは非常に幅広くて、データの収集から、統合、それから蓄積、それから応用、そういうさまざまな部分にまたがっているということで、ビッグデータのためのさまざまな研究をやってますけれども、一つは、リアルタイムで取られるようなさまざまなデータを活用するためのサイバーフィジカル情報統合ですとか、それから GPU ですとか FPGA、ミニコアといったような、最近の高性能計算機を使ったようなデータ処理基盤に関するような研究やなんかを行っています。研究例の一つですけれども、これは私がやっているテーマの一つですけれども、リアルタイムで取られるさまざまなストリームデータを活用するための基盤システムですとか、それを使った人の移動の分析ですとか、それからツイッターの分析ですとか、そういうのをやっているというのが、一つのここの研究成果の例ですね。それからあとこういうストリームに対して、オーラップって言いますけれども、さまざまな、視点からの、多次元的な解析をやるというような、そういうような、研究やなんかもやってます。それからあと、ビッグデータを処理するための大規模基盤システムであるスパークを活用したような、パターン分析、そういうような研究をやったりというのが一つの例としてあります。
それからあとその他としてはソーシャルメディア分析ですとかウェブの検索に関するような話ですとかデータマイニングデータ解析のためのアルゴリズム、まあそういうようなものですとかそれからあと、研究グループの中では、オープンデータですとか半構造データやなんかの扱いなんかについても含めて、研究がさまざま行ってます、まあ、これはソーシャルメディア分析の一つもですけどもツイッターの解析で位置情報ツイッターの発信地の位置情報を、分析したりそれからある特定の地域から発信されたツイートを効率的に収集するような手法の研究あるいは異常なデータを、見つけるような外れ値検出の研究なんかが研究例としてあります、その他には、機械学習を用いた、さまざまなデータ解析の一例ですけれども例えば、これは医学の IISS との連携でやってますけれども睡眠の分析脳波ですとかそういう生態データを用いたような睡眠分析ですとかそれから計算科学研究センターのいろんなグループの中との連携に基づく、気象ですとか天文、関係の、データの解析ですとかあるいは石油は高信頼データベースあるいはソフトウェア工学への応用、まあ、こういったようなものが研究グループとしてやっててこれはまあ先ほど言った、IISS と連携している、睡眠分析の例ですけども生体データをニューラルネットワークを活用しながら分析することによって睡眠ステージを解析しようというものです。それからこれは計算科学研究センターの気象グループと連携した研究の例で、まあ、例えば気象データのに対する機械学習を用いたような研究の例ということになります。まあ大規模なデータが、非常に世の中に溢れている時代を迎えてこういう大規模データの扱いを、やれるような人材に対するニーズが非常に高まっているということで、まあ、非常に分野としての重要性が高まっているということになります。それからあとデータを扱うっていうのはコンピューターの基本でさまざまな新しい研究テーマやなんかが出てくるんで、まあ、大学院でいろんな研究をやるっていった時でも、非常にデータを中心にいろんな研究が考えられますし、まあ、そういうものに意欲的に取り組んでいるということですね。それから一方で、まあ、データの扱いっていうのはこれまでデータ技術を、中心にまあ、ベースとなるような技術が、あるので、まあ、そういうものをきちっと、勉強しておくっていうのは、まあ、大学院では非常に重要な、ことなのでは、まあ、意義が大きいのではないかなというふうに思います、まあ、いろんなところと連携しながら、まあ、データはあらゆる人間の活動のベースですので、まあ、データを中心にいろんなところと連携しながら研究を進めてますのでぜひ興味のある方は我々の研究室で一緒に研究をやりましょう。